さ、俺興奮がやばいな。マジでよくて、でこれをもうセクシーゾーンと話したくて聞いた朝気づいて、朝気づいた、感動しすぎて泣きながらコンタクトを入れて、あれめちゃくちゃよかったよねって。どうしようか、どうしたいの、どうしてほしいの、その声を聞かせてこうよ。予想は